バウンドする人とリバウンドしない人の違い、知りたいですか？まず、リバウンドをする人は我慢している人、カロリー制限、糖質制限など、とにかく我慢している人、無理な運動をしている人、こんな方は体重のセットポイントが高いままです。体は元の体重に戻そうとします。これがリバウンドです。では、リバウンドしない人は、ダイエット中でも余裕がある人、自分の好きなものを少し取り入れつつダイエットしている人です。ダイエットを我慢と捉えていない、食習慣、生活習慣の改善と捉える人です。こんな方はセットポイントが下がってきているのでリバウンドしにくいです。皆さんのダイエットはいかがですか？本気で痩せたい方は登録をチェック。